下が見えなくて底知れぬほどに人が怖くて何を希望に何から始めて何に夢を重ねればいいのかさえわからない情けなく嘆いたり逃げ場所を探しうずくまって泣いたり挙句の果てに人のせいにして怒ったりそうさ人間なものそれでいいんじゃないかな人生という初めての道を歩いているのだから恋に破れ、ね、そしてもうそうそうたるメンツでございましてですね、知ってる方もいたりいなかったりというそういう感じですが、まあとにかく、プロ魂というタイトル通りですね、気持ちだけはプロ魂で、一生懸命歌いますので、どうかよろしくお願いしたいと思っている亀岡俊樹です。1曲目、聞いてもらったのがですね、僕が、ソロになって1枚目の、CD なんですけども、メイドイン、亀岡俊樹という、CD の中から歩みという曲をね、聞いてもらいました。この曲はですね、ダムとかジョイサウンドとかいろんな、カラオケありますよね。その、ジョイサウンドの方にですね入ってるんですね。ありがとうございますね。あ、そうこれを言わなくてはいけません。もしよかったらですね、その CD 今日持ってきております。はい、80のボールね、あるんですよ。3曲入りは、税込み1,000円、そしてですね、今日から発売っていうと、僕は勝手にある今日からなんですけどね、カラオケの入った6曲入り、ちょっとこちらはね、6曲入ってるんです。だからちょっと1500円させてもらって、すいませんね。ですから今日その、カラオケ入り CD を買っていただいて、歩みを練習していただいて、そしてジョイサウンドを行っていただくとね、そういう流れになっております。どうかよろしくお願いしたいと思います。そうもう夢は印税生活、左打ちはってやつでね、頑張っていきたいと思いますが、今日は、時間がちょっとですね、少ないものでですね、この後愛はまかうし奇跡のブルース、あなたとですね、今年、7月に2枚目の CD 出させてもらったんです。亀岡俊樹2というのね、これも今日持ってきております。しかもカラオケ付きも持ってきております。はい、こちらの方で宣伝ばっかりですね、俺ね、本当にね、そういう感じで、その3曲をですね連続で、聴いてもらってですね、そしてその後はですね、あの月新君にバトンタッチをしたいと思います。あと言い忘れたこと、そう、僕、ブログもやっております。
亀岡俊、何払ってるんですか、亀岡俊之ブログで、検索してもらえるとトップに出てきますね。よろしくお願いします。そして今日、フライヤーの方も、持ってきておりますのでですね、あ、今日はあの金ないわ、990円しかないわっていう、方もですね、ぜひ、フライヤーの方は無料ですので、そちらの方持って帰ってもらいたいなと思います。俺どいらしょう、こうたくましいな最近なということでですね、じゃあ、いや何言ってるんですかということで、3曲連続、まずは愛は摩訶不思議という曲を聴いてください。男なんて切ない、振られた彼女のことをいつまでも、またいつまでも後ろ髪引かれる。女なんてたくましい、そんな過去の男は削除した、もう削除した、どこかゴミ箱へ。ついた、惚れた、別れた、胸が引き締め、
私のこの人生こんなに